ゆうきチャンネルのゆうきです。今回は太陽系第5惑星ですね、太陽系第5惑星の木星について、紹介していきたいと思います。前回はですね、小惑星、番外編ということで小惑星をお届けしたんですけども、今回はね、惑星に戻りたいと思います。では木星の、ちょっとしたねプロフィールを聞きしていただきたいと思います。木星の大きさは142,984km、惑星の直径は地球を1とした時 11.2 倍、木星と太陽の距離、これを天文単位で表すと 5.203 天文単位 5.2au ということになりますね。木星の、公転周期は 11.86 年、自転周期は、414日というふうになっております。 0.414 日ですね。で、衛星がですね、太陽系の惑星の中で一番多い63個 の衛星があるとされております。で、今だなおですね、木星の衛星は増え続けているというふうに言われております。では詳しく話させていただきたいと思います。美しい縞模様を持つ惑星木星は太陽系の中で最も大きな惑星であると。直径は地球のおよそ11倍、体積は地球の約1300倍もあり、2番目に大きい惑星である土星の体積の 1.7 倍ほどになります。しかし密度というものはなんと地球の4分の1しかないと、非常にね、中身が薄い惑星であるということが言えるのではないでしょうか。その理由は木星はガスでできているからです。ガス惑星と呼ばれますからね。その成分はですね、太陽とよく似ていて、水素やヘリウムなどの軽い元素です。火星の軌道のさらに外側にある木星は、太陽は半径が太陽から地球までの距離のおよそ5倍という大きな公転周期を持っていて、その上を約12年かけて一周します。しかし自転速度はかなり速く、9時間56分で1回転します。この速い自転周期とガス惑星という性質のため、木星は赤道方向に大きくひしゃげていますということです。はい、ですね、木星の、大気の様子ということでね、木星表面は赤道と平行に並んで赤茶色や、白の縞模様が見えます。赤茶色のところを縞、白いところを帯というふうに呼んでおります。で、そして大赤斑がありますよと。大赤斑はいわゆる地球でいう台風のようなものですね。地球の渦、渦なんだよね、本当にこんな感じでございます。では木星の内部ですね、ここから大きく違うんですね。地球でいうと、岩石惑星の大きな違いをですね、ここで一番違うのかなと思います。木星の内部は岩石の核、そして液体金属の水素、液体の水素、気体の水素、大気層と、この5つの原因素でできていますと。で、木星は大きいので、中心部に働く、大変な圧力、重力がかかります。内部に行くに従って水素も気体から液体、そして金属へと変わりますということでね、出会ったんですけども、結果的にね、もうガス惑星の中でガス惑星ということでね、質量がね、小さいということで、実はですね、もしかしたら太陽に慣れたんじゃないか、第二の太陽になれたんじゃないかと言われたのがこの木星でございます。木星はね、太陽と成分が似ているのにもかかわらず太陽のように、燃え出さない、つまり核融合反応が起こらない理由としましては、木星が太陽のような恒星になるためには今の100倍の質量が必要だからということですね。密度が低いとこういう風になるということでございます。さて、大赤斑について次語っていきたいと思うんですけども、木星といったら大赤斑ですよね。この大赤斑なんですけども、直径がですね、なんと地球の2倍以上もあると。もうこれ大赤斑だけどもね、地球2つ分の大きさもあるということになりますね。これですね、1664年イギリスの天文学者フックですね、フックの法則でおなじみフックが発見して以来、現在の距離に300年以上も見え続けているということですね。で、先ほども言った通り、こちらはですね、台風に似たような現象、ソリトンというのはですね、壊れにくい波の一種とも言われておりますが、台風であると言えるのではないでしょうか。はい、では大赤斑ね、どうなっているのかというのをちょっと説明させていただきたいと思うんですけども、大赤斑はですね、気圧の高いところ、そして気圧の低いところが、あるわけなんですけども、そちらのですね、気圧の高いところの、ところに、真ん中にあるというふうに言われておりまして、大赤斑は大気の中から上がってくるガスの上に乗っていて、時計の針と反対回りに
約6日で回転していると、まあ、本当に台風みたいなもんだと思います。はい、続いてはですね、実は木星にも輪がございます。1979年ボイジャー探査機によって発見されまして、木星の輪はですね、まあ、1本でなってるわけなんですけども、小さな岩石の粒とでできているというふうに言われております。はい、続いてですね、木星の衛星をですね、ご紹介させていただきたいと思います。で、先ほど最初の方に話した通り、木星の衛星はなんと63個、これですね、太陽系の中で最も多いというふうに言われております。ですね、中でもですね、一番有名なイオ、エウロパ、ガニメデ、カリストのこの4大衛星はですね、1612年、天文学者の一番有名ですね、ガリレオ・ガリレイによって発見されました。その名をとってガリレオ衛星とも呼ばれる、この4大衛星なんですけども、この衛星はですね、太陽系の中でもですね、トップを争うような大きさであるというふうに言われております。イオ、エウロパ、ガニメデ、カリストと、まあ、このね、4つの衛星をね、しっかり覚えていただければなと思うんですけども、その中でもまずイオですね。イオは、こちらはですね、まあ、火山がね、常に噴火している衛星というふうに言われているんですけども、イオはですね、木星からの強い力、まあ、潮汐ロックですね、潮汐ロックが働いているので、常に同じ面を向いて回っているというふうに言われております。月と一緒です。続いてエウロパはですね、もしかしたらですね、水があるんじゃないかと言われておりまして、エウロパにはですね、氷の海と呼ばれるですね、氷の海というのもね、間違いなく発見されているので、もしかしたらですね、生命が生まれている可能性もあるということです。はい、ということで、木星、いかがだったでしょうかね。木星はいろんなね、ものがあるわけなんですけども、まあ、木星はまあ第5惑星の中で、まあ、第5惑星なんですけども、太陽系の中で最も大きい惑星、そして最も衛星を多く持つ、惑星ということになっております。はい、ですね、ちょっと話せなかったんですけども、木星の大気に、はっきりした縞模様ができる理由、ちょっと話せなかったですね。こちらですね、早い時点のために天候力、いわゆるコリオリの力というものが働くからですね、コリオリの力、ちょっとわかんない方もいるかと思うので、そちらをね、またいずれちょっと話しさせていただきたいと思いますので、本日はご視聴いただきありがとうございました。次回は土星行ってみましょう。それでは。